私に勝ちたいとそれだけの力があるのかどうか。これほど騒がしい世界の中で、自分の心の異変に気づけるなんて、もう少しで見つかりそうです。あと少しだけ我慢してくれるのにおいて、私が見通せない心配はありません。あなたを救えるのも、運命を変えられるのも、ご自身だけですよ。あなたを救えるのも、運命を変えられるのも、ご自身だけですよ。世において、私が見通せない心配はありません。すべての心は、この手の中にあるのです。治療は成功しました。これで、心のわだかまりは、すべて取り除きましたよ。